皆さんこんにちは。カエル研究室のカエルです。カエルさんのパソコン教室第5回はじゃーん、タイピングしてみよう。パソコンでは避けて通れない文字を打つやつですね。スマホとかタブレット使う機会が多いから最近はタイピングをだいぶ使わなくなりがちですが、覚えておいて損はないと思います。それから今回は文字を打つ方法とタイピングの練習法、あとファンクションキーってやつとショートカットキーっていう超便利な機能を紹介します。超便利な割にあんまりみんな教えてくれないので、ぜひ見ていってくださいね。まずは文字を打つ方法です。キーボードを見てみましょう。文字を打つときに使うのは文字と数字と記号のキー、この辺ですね。このパソコンにはこっちに数字だけのキーがありますが、これはパソコンによってはついていないものもあります。で、文字を打つ方を見てみます。ひらがないっぱい書いてありますね。ここに書いてあるひらがなは残念ながら一切使いません。ローマ字を全然知らない方はもしかしたらひらがなの方がやりやすいのかもしれませんが、僕のおすすめは断然ローマ字でどんどん文字を打っていくっていう方です。むしろローマ字を知らない人はタイピングの練習と一緒にローマ字も覚えちゃいましょう。文字を打つアプリを立ち上げます。デスクトップ画面の何にもないところで右クリックして新規作成テキストドキュメントと選んでみてください。すると新しいテキストドキュメントってやつがデスクトップ上にできるので、それをカチカチってやって開きます。ワードとか入ってる人はワードとかでも OK です。じゃあとりあえずキーボードの A を押してみます。すると小文字の A と入力されますね。基本的に初めの設定だと小文字のアルファベットが入力されるだけでひらがなにはなりません。左上の半角全角というキーを1回押します。それからさっきの A を押すとあになります。もう一回半角全角を押すとまた A に戻りました。この半角全角ボタンがアルファベットと日本語の切り替えができるやつと思っていていいと思います。アルファベットはみんな半角で、日本語は全部全角かっていうとちょっと違うんですが、なんとなくそんなイメージで今はいいと思います。実際は半角ってのは半分の幅でいける文字のことで、アルファベットや数字、半角カタカナなどがあります。でも日本語の文字は特に漢字は画数が多くて複雑で半分の幅では表示しきれないので全角を使っているんです。ちなみに全角のアルファベットとか全角の数字っていうのもあります。全角の数字と半角の数字っていうのは読みやすさでは大して変わりませんが、パソコンさんの頭の中では別の文字コードとして認識されるので、例えばインターネットでどっかで住所を入力するときに全角で書かないといけませんっていうところに半角の数字を使ったりするとエラーが出てしまったりします。全角半角については後でまた便利機能を紹介します。今回タイピングの練習用にこんなの作りました。ローマ字一覧表、概要欄からダウンロードできるようにしておこうと思ってます。タイピングの練習はこのローマ字一覧表の通りにあから順番に打っていくっていうのが一番確率で手っ取り早いかなと思います。これがカエル式タイピング練習法です。ローマ字表を見ながらあいうえおと打ってみましょう。あは A、いは I、うは U、えは E、おは O です。キーを押した瞬間にひらがなになりますよね。次はかきくけこです。かは K、A、きは K、I、くは K、U、けは K、E、こは K、O です。下に線が入ったままですが気にしないでどんどんいきましょう。さは S、A、しは
SI もしくは SHI。すは SU。せは SE。そは SO です。間違っても、初めは気にしないでどんどん打っていきましょう。切手みたいに小さいつが入るとき、まず、きを打ってから、きは KI ですね。で次の手を打つときに、手の初めの T を2回打ってから E を押します。つまり、KI、T、T、E ってすると切手になります。バッタだったら、B、A、T、T、A。学校なら、G、A、K、K、O、U になります。小さいつだけを打ちたいときは、L の次につと打ってあげるとつになります。なので L、T、U または L、T、S、U ですね。L の次に何か打つと小さい字になります。小さいあは L、A。小さいいは L、I。小さいよは L、Y、よ。間違えた。L、Y、O ですね。この小さいあとかつとか打つときは L じゃなくて X でもできます。XA でちっちゃいあ。XY、O でちっちゃいよになります。伸ばし棒はここにあります。こうやって一つのキーに縦に並んで記号とかがある場合は、シフトを押しながらキーを押すと上にあるやつが入力できます。何も押さないで押すと下の方が入力できます。例えばびっくりマークを入力したいときは、シフトを押しながらこのボタン、1の書いてあるこのボタンを押します。そうするとびっくりマークが入力できます。あと点と丸はここです。右上にあるやつはシフトを押しながらじゃなくても大丈夫です。ちょっと複雑なんですけれども、まあなんかいろいろやりながらどういう仕組みになってるのか覚えていってください。一覧表にあるローマ字を一通り打つっていうことを頑張って1日1回やってたら、2週間ぐらいすればローマ字一覧表を見なくてもあいうえおって打っていけるようになってくると思います。3週間もすればだいぶ文字を打つのが楽になってくると思います。3ヶ月すれば頭に浮かんだ文字がスルスルと打てるようになってくると思います。上達の個人差はありますが、ここは根性です。頑張ってください。僕は皆さんのことを画面越しに応援してます。そう大事なことを忘れていました。文字を打った後に下に線がありますよね。これはまだ文字が確定されていないってことです。これでいいですか？それとも漢字とかカタカナにしますか？どうしますか？っていう状態です。これで OK だったらこのエンターキーを押します。すると下の線が消えて確定になりました。下の線が残ったままこの長いキー、これスペースキーっていうんですが、これを押すと漢字とかに変換することができます。何回も押していると他の漢字が出てきたりします。この中から選んでこのエンターキーを押すとこれで確定になります。ひらがなだけの場合でもエンターキーを押さないと確定にはなりませんので、必ずエンターキーを押してこれで OK だよとバシッと決めて入れましょう。変なところで区切られて変換されることもありますが、そういう時はエンターキーを押す前にシフトを押しながら横のキーをすると区切りが変えることができます。アプリによってちょっと違うかもしれないんですけれども、まあどうにかうまいことやって変換しましょう。あと打ち間違えた時はバックスペースキーを押すと消すことができます。デリートキーでも消すことができます。今自分がいる位置、この縦棒のところですね。ここから
前の方、左の方に消していくのがバックスペースキーで、自分がいる位置、縦棒の位置の後ろを消していくのがデリートキーです。あと、エンターキーは何回か押すと、こうやって開業することができます。スペースキーは何回も押すと、スペースを開けることができます。このスペースキーの隣の変換無変換とか、カタカナ、ひらがなキーはあんまり使わないです。僕はめったに押さないので、押したらどうなるかはよくわかりませんが、気になる人は押してみてください。慣れてきたらこんなことやってみてください。キーボードの F と J のところにちょっとポチってのがついてると思います。それは手を置く位置の目印です。F のところには左手の人差し指を置いて、J のところには右手の人差し指を置いておいて、他の指はそのままそっと横に並べます。僕の作ったローマ字表の下にあるキーボードのイラストを見て、黄色ゾーンは人差し指、緑ゾーンは中指、オレンジゾーンは薬指、ピンクゾーンは小指で打ってみてください。それに慣れると手元を見なくてもタイピングできるようになります。ブラインドタッチってやつですね。このローマ字表を印刷して F と J のところにテープをちょこっと貼っておいて、こんな風に2つ折りするといつでもタイピングの練習をすることができます。ちょっと安っぽい感は否めませんが、騙されたと思ってやってみてくださいね。意外と効果があります。初めの方でちらっと言いましたが、ちょっと便利なファンクションキーってやつを紹介します。文字を打って下に線が残っている状態でファンクションの7、F7 ですね。それを押すとカタカナになります。F6 を押すとひらがな、F8 は半角カタカナ、F9 は全角アルファベット、F10 は半角アルファベットです。他の F1 とか F2 は何かというと、その辺は Google 先生に聞いてみてくださいね。あともう一つ、超便利なショートカットキーってのを紹介します。とりあえず基本の5個紹介しますね。コントロールキー、これです。これを押しながら A を押すと全部選択できます。これでデリートを押すと全部消せます。こんな感じでコントロールを押しながら何かのキーを押すっていうやつがショートカットキーってやつです。ちょっと前の状態に戻したいときはコントロールを押しながら Z で1個前に戻せます。マウスでちょっと選んでコントロール押しながら C をすると、今パソコンさんの頭の中に記憶されました。コピーってやつですね。これをこの辺でコントロール V すると、さっき覚えたやつをペタッと貼り付けることができます。ペーストとも言います。またマウスで選んで、今度はコントロール X してみましょう。消えましたね。でもコントロール C と同じでパソコンさんの頭の中に記憶されてます。で、この辺でコントロール V すると貼り付けすることができました。ということで、コントロール A は全部選ぶ。コントロール Z は1個戻す。コントロール C はコピーの C。選んだやつをパソコンの頭に覚えさせる。コントロール V は覚えたやつを貼り付けする。コントロール X はコピーしつつ消すやつです。切り取りとも言います。で、コントロール V をすれば貼り付けできます。これ便利なので、この基本の5個だけでも覚えておくといいんじゃないかなと思います。これ他のアプリでも使えます。お絵かき中でもコントロール Z で戻ったりとか、ファイルがたくさんになった時にコントロール A で一気に選んで、コントロール C でコピーして別のフォルダでコントロール V で貼り付けるとか、こんな使い方ができます。この辺の便利なショートカットキーとかファンクションキーとか、あとローマ字一覧表は概要欄からダウンロードできるようにしておきます。ということで今回はこの辺で。キーボードにはボタンも機能もいっぱいあるのでちょっと
長くなってしまいましたが、それでも語りきれないほどいろんなことができます。でも便利な機能があるんだよってことさえ知っておけば、いつでも Google 先生に教えてもらうことができるので、今頑張って覚える必要はありません。次回はパソコンでどんなことができるかちょっとずつ紹介したいと思います。それじゃあまたお会いしましょう。バイバイ。